皆さんこんにちは、三浦 TV です。妖怪ウォッチ新内ですね。なかなかジバコマが仲間になってくれないんですけど、昨日の段階で仲間にするためにやっておかなきゃならないことを全部片付けておいたんで、今日はねもう早速ちょっとゲットしていきたいなと思います。まあ一応ね、 Z メダルの QR コードを読み取ってからヒデポンのクエストをやって、その後にジバニャンのクエストをやった後にようやくこのジバコマが仲間にできるんですけど、昨日ねそこまでやったんですよ。でそうそう、この文福茶釜丸っていうやつも倒したんで、今日はね仲間にできるはず。ハズラー、あれどうしたの、まだこんなとこで。忘れられないんズラ、モンゲー合体だったズラ、ほらあの合体が忘れられないズラ。そう、昨日ねジバニャンとコマさんが合体、この文福茶釜に入って合体したんですけど、それが忘れられないらしい。オイラは構わないんだな、でも合体するなら相手がいるんだな。そうなんズラ、だから合体させてくれないズラ。うん、いいよ、どうせ合体するのはジバニャンでしょ。にゃん、勝手に決めるにゃん、ダメズラ。しょうがないにゃん、お前には一度助けられたにゃん、また合体してやってもいいにゃん。それじゃあ行くにゃん、準備はいいかにゃん。はいズラ。ドキドキするズラ。今にゃ入るにゃん。そう、これで合体っていうことになるらしいんだけど、お、これジバコマにゃんゲー、何度見ても意味がわからない。マスクドニャーに似てるよね、なんか。やっぱり合体は最高ズラ、俺っちのモンゲー合体パワー試したくなってきたにゃん。さあかかってこいズラ。えっ、よし、これでようやくゲットできる。好物は一体何なんだろう。チョコボーだっていいね、安上がりで。ハートハート、ちょっと待って、ハートがない、ハートがないぞ。あったあった、オッケー。で、あとはもう倒すか。さすらい玉が来た。おやべ、これ一発ゲットか。なんか一発ゲットっぽいな。あ、受けてやろうじゃないか。どんな技なんだろう。うわー、結構食らう。よし、早送り。ちょっとメンバー間違えたな。回復系の妖怪がなぜか3匹もいる。あー、くそ。よっしー、ハートのさすらい玉が出たから一発ゲットいけるんじゃないか。お、来た。いいね、倒したジバコマが近づいてきた。お前ニャンゲーズだ、友達になるニャン。ジバコマ、ジバ、そういうことな、声がこういう感じなんだ。ドラゴンボールのフュージョンみたいな感じになるんだねまあフュージョンもわかんない人いると思うけど。
ようやく手に入った。時間かかった。にゃんぎー、にゃんぎー、やっぱり合体は最高ずら。もんげー、強くなれるにゃん。だからいつでもどこでも合体したいずら。あれってことはさっきのメダルもしかして？そうずら、俺っちの合体メダルなんだにゃん。俺っちもここだけじゃ満足できなくなったずら。でもそのメダルを使えばいつでもどこでも合体できるにゃん。にゃんげーメダルなんずら。でもこれで一緒に戦えるね。よろしくジバコマ。よろずらにゃん。お、なるほど。多分このブンブグチャガマルのこの合体に関してはこのジバコマだけなんだけど、次回の妖怪ウォッチでは多分このブンブグチャガマルの合体っていうのがいろいろできるようになるんじゃないかな。さあ、じゃあ一旦外に出てステータスちょっと見てみようかな。まあセーラーニャンとかロボニャン F 型とかマスクドニャンたちが A ランクだから、まあ A ランクかなと思ったんだけど、能力値に関してはまあ普通かな。あ、でも必殺技の威力が結構高い。230っていうのは A ランクの妖怪にしては結構強いと思う。これはうん、ちょっと召喚してみようかな。召喚、これか。よし、じゃあセットして。おっと、召喚の構え。ブリチー召喚であります。ジバコマ、ニャンゲー、ニャン。なるほどね。ジマニャンとコマさん両方の声が聞こえるってやつか。なるほど。まあせっかくゲットできたんでちょっと使っていこう。あとはちょっとマスクドニャンもゲットしてあるんで、これもちょっとね、一応なんかジバコマとめちゃくちゃ似てるんだけど姿が。おっと、召喚の構え。ジャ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 。勇ましい召喚であります。マスクドニャン。うん。まあね、一応プロレスラーなんでパンツを履いているということで。さあ、ちょっとまだ時間があるから一応セーラーニャンもやってみようかな。おっと、召喚の構え。ブリチー召喚であります。あとロボニャン F 型がいるんだけどさ、ロボニャン F 型、あ、いたいたいた、これだ。おっと、召喚の構え。豪傑召喚であります。ロボニャン F 型。うん、ということでダウンロード版の特典の妖怪に関しては全て揃っているっていう感じ。あ、ジバコマは違うけどね、あれはパッケージ版の特典なんだけど。あとですね、僕がまだゲットできていないのがまあいろいろいるんだけど、黒鬼と青鬼でしょ、あと宝石ニャンたち。宝石ニャンに関しては前作の妖怪ウォッチでも出てきたんですけど、結局ね仲間にできなかったんですよ、一匹も。ちょっとそれが残念だったんで、まあこれからね、ちょっと仲間にしたいのと、今日に関してはもうちょっと時間があるから、妖怪ガシャをちょっと回していこうかな。妖怪ガシャ。あ、ちょっと時間ができたら、妖魔界の方もちょっと行ってみたいな。なんかクエストが、新しいクエストがあるかもしれないんで、ね、まあ時間ができたら。よし、今日は何回弾けるんだろう。あ、7回か。そういえばドキドキコインも手に入るんだよね今。赤コイン、
グレーか。銅のこけし。この普通の、この普通のガシャコインに関しても僕ね、今まで100枚以上回してきてるんだけど、1回だけだね、S ランクのレア妖怪が。あ、白壁、これは珍しい。ランダムバトルで結構使えるんじゃないか。白壁持ってなかったんだよね、確か。あ、持ってたのかな。さ、妖怪ガシャコインね、これでちょっと最後にしようかな。今日は全部回すのやめよう。うん、白壁が手に入ってくれたんでいいや、今日は。はい、ちゅうことで今ドキドキコインが配信中なんでね、ちょっと時間を見つけてドキドキコインを受け取って、そっからまた妖怪ガシャを回す動画をね、まあいつかやってみたいなと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録のまだの方はですね、ぜひチャンネル登録の方お願いいたします。